試合前もいろいろな思いはありますと言葉少ないにこの試合に臨んでいた岩崎さん、抑えて改めて横田さんに向けての思い聞かせていただけますか。一日一日ね、いい報告ができるようにしていって、最終的に一番いい報告ができるようにと思います。おそらく今日も4万2000人以上のファンの方が詰めかけてます。その方々のパワーで押し込んだとも言えるかもしれませんが、今日もパワーもらいました。岩崎さんもどうですか。はい、ありがとうございます。その1点を守る9回、今日も岩崎さんがマウンドに上がりました。今日はどんな思いでマウンドに上がったんですか。岩坂さんの10年連続勝利がかかっていたので、岩坂さんおめでとうございます。抑えれてよかったです。タイガースファン、いつもありがとう。9回のマウンド、どんな気持ちでマウンドに上がりましたか。抑えたくてうずうずしてました。うずうずして上がったマウンド0点に抑えました。まずは振り返っていかがでしょう。ワンアウト取ってスリーボールになってヒヤヒヤしました。